ぽい感じがする。男性で喘ぎ声ってあげるの？喘ぎ声っぽい。どうなんですか？おうみたいな。どうなんですか？そんな、それ、ほら、スタッフさん怖くしてるから、なおも周りを見るな男性もやはり、まあでも、吐吐息ぐらいは出るんじゃない？はぁはぁぐらいは。そうか。すごい感じちゃうと、イエーイってなるのかな？海外の方だったらなるかもしれないね。日本の方で OES はなかなか言わないかもね。咳込んでそういう感じにね。うん。感じ？どっちやってみて。やめて！私に振らないでこれもう一回。違うんだよ。もう違うんだよ。何？ちょっと別のね、K がつく男性の人とよく現場で一緒になるんですよ。名字が K つく。もう毎回ね、私が、ってやると、ほんとね、ズッチの咳払いエロいからどうにかしてって言われるの。これね、なんだろう、上げ声上げてないよ。上げてないけど。普通の咳払いなんですよ。全然普通の咳払い。もう一回やって。なんかちょっと色気を感じる。わかんない。なおぼ咳払いして。嘘だそんなことないよ。もっと可愛いよ、なおぼ。いや。なんかよく言われるの。なんか例えば、ゲームとか撮っててさ、雫みたいに可愛い感じの女の子やっててさ、私、お兄様だったら、スタッフさんに夢が壊れるっていう。いや、絡んじゃったんですいません、みたいな。私逆の方が多いかも。ねえ。そうなのね。だから、みたいな。元が低いキャラで、席が高い方が多いかも。いい、そのギャップいいね。そしたらナオボもギャップだよ、一応。そう、でも残念ギャップだから、私の場合は。どうしたのナオボ急に喘ぎ始めて。ほら、咳払いをさ、色っぽくするのをちょっと今日教わったから、使ってみようと思って。教わったんじゃなくて、私は別にわざとそうやってるわけじゃないけど。ちょっとお手本やってもらっていい？今咳出ないから。ほら、そろそろ終わりですよ。そろそろ終わりですよ。ぽい感じがする。男性で喘ぎ声ってあげるの？喘ぎ声っぽい。どうなんですか？おうみたいな。どうなんですか？そんな、それ、ほら、スタッフさん怖くしてるから、なおも周りを見るな男性もやはり、まあでも、吐息ぐらいは出るんじゃない？はぁはぁぐらいは。そうか。すごい感じちゃうと、イエーイってなるのかな？海外の方だったらなるかもしれないね。日本の方で OES はなかなか言わないかもね。咳込んでそういう感じに。スタッフさんに夢が壊れるっていう。いや、絡んじゃったんですいません、みたいな。私逆の方が多いかも。ねえ。そうなのね。だから、みたいな。元が低いキャラで、席が高い方が多いかも。いい、そのギャップいいね。そしたらナオボもギャップだよ、一応。そう、でも残念ギャップだから、私の場合は。どうしたのナオボ急に喘ぎ始めて。ほら、咳払いをさ、色っぽくするのをちょっと今日教わったから、使ってみようと思って。教わったんじゃなくて、私は別にわざとそうやってるわけじゃないけど。ちょっとお手本やってもらっていい？今咳出ないから。
ほら、そろそろ終わりですよ。わそろそろ終わりですよ。ちー。ぽいからどうにかしてって言われるの。これね、なんだろう、上げ声上げてないよ。上げてないけど。普通の咳払いなんですよ。全然普通の咳払い。もう一回やって。なんかちょっと色気を感じる。わかんない。なおぼう咳払いして。嘘だそんなことないよ。もっと可愛いよ、なおぼう。いや。なんかよく言われるの。なんか例えば、ゲームとか撮っててさ、しずくみたいに可愛い感じの女の子やっててさ、私、お兄様だったら、ね。感じ？ずっちやってみて。ちょっと、やめて私に振らないで、これもう一回。違うんだよもう違うんだよ。何？ちょっと別のね、K がつく男性の人とよく現場で一緒になるんですよ。名字が K つく。もう毎回ね、私が、ってやると、ほんとね、ズッチの咳払いエロ